PDC を回す人だけがパチでも上に行ける。パチンコで日本一周に勝って世界一周に勝った私がパチンコを楽しく抜く打ちながら勝っていく方法を初心者中級者に向けてお伝えするチャンネルです。はい、今日はギリギリアウトでしたかね。はい、ということでね、今日は PDC を回せる人だけがパチでも上に行けると、そういうテーマでお話ししていきたいと思います。はい、まず PDCA っていう言葉、皆さん聞いたことありますでしょうか。はい、まあね、ビジネスの言葉とかではよく使うんですけど、まあ、PDCA ね、このパチンコだけじゃないですけど、まあ、何でもこのね、PDC ってサークルを回していく。これがね、上達するためには、すごい大事になっていくと思います。はい。まずはね、PDC のご説明からね、知らない方もいらっしゃると思いますので、説明していきたいと思います。はい。これ PDC ね、頭文字なんですよ。頭文字ね。はい。P、プラン、計画、D、デュー、実行、C、チェック、評価、A、アクト、改善です。はい。これをまあね、いかにくるくる回していくかと、どんどんやって、どんどんやって、どんどんやってっていうのを繰り返していくと。はい、そういう意味ですね、わかりやすく言いますと。はい、よろしいでしょうか。はい。じゃあ、パチンコにおいて、回すとはどういうことなのかということなんですけど、まずプラン計画からですね。はい。今日はこのお店に行って、この台を狙っていこうと。はい、抽選引いて、何番だったら、いい番号だったら、まさきにここ。まあ、悪かったらここ行こうみたいな。はい、そんな感じですね。はい、デュー実行。実行は、今日はこれ打ちましたよということです。チェック評価。はい、自分が打った台はこの店でこの台を打ちました。どんくらいの回転数を測りました。で、その結果何回転回りましたとか、出玉はどれくらい取りましたと。はい、で、そうですね、期待時期はどれくらい取れたとか、はい、そういうのが評価。これはすごい大事だと思います。はい。で、アクト、改善。じゃあ、その評価に対して、もっとこうするべきだったんじゃないかな、ということですね。はい。まあ、もうセルフミーティングっていうんですか。自分自身で、もっとこうすればよかったな、というふうに考えるということですね。はい。で、じゃあ次回どうしようっていうのを決めて、計画して、また実行と。はい。そのサークルをひたすら回していく、ということでございます。はい、よろしいでしょうか。はい、ということで、まあちょっとね、硬い感じのテーマにしたんですけど、結論言います。結論も簡単なことです。今日の僕の動画を見てどうしていただければいいかなという結論なんですよ。結論が簡単、収支表をつけようということですよ。収支表をつけようと。はい、もうこれでもう以上で終わりですよ。はい、まあ当たり前なんですけど、当たり前のことを当たり前のようにやってる人がいかに少ないかということですよね。はい、皆さん、まあ収支表つけてますかね。はい、もう収支表つけないことには自分自身が今、ね、勝ってるか負けてるかっていうのもなんとなくでしか分かんないんですよね。はい、曖昧な思考からは曖昧な結果しか生まれません。はい、よろしいでしょうか。収支をつけようと。あ、そういうことです。はい。あ、僕もね、あのね、めちゃくちゃ細かくやるタイプじゃありません、ちなみに。はい。だからね、めちゃくちゃまあ、上位にレベルでやってますよってわけじゃないんですよ。細かくやるタイプじゃありません。はい。ただね、まあ、最低限のことはやっていくと、いうことです。はい。じゃあ、ということで、収支表ね、PDC を回すために、記録すること、何を記録したらいいのかということをご説明していきたいと思います。はい、まずね、お店、今日ここのお店で打ちましたっていうのをね、メモしてくださいね。はい、続きまして、交換率ですね。その店の交換率ね、 3.63 だとか10日交換だとか、はい、そういうのメモしますね。はい、で、実収支ですね。どれくらい投資して、どれくらい返ってきたのかということです。はい。で、今日プラスだったのか、マイナスだったのか、ということですね。ちゃんと自分の交換率もね、踏まえて書いた方がいいですね。うん。よろしいですか？はい。例えば、まあ、1万円使って、2500玉出てきましたよと
しますね。そうすると交換率 3.57 とかだったら、まあ、8900円ぐらいですね。1925円とかになってるから、はい、なので同じ2500玉使って2500玉返ってきたとしてもマイナスになっちゃいますよね。はい、そこまで書いてくださいね。実収支、はい、続きまして時間です。時間は何かというと、移動時間と抽選時間とあと稼働時間ですね。まあ稼働時間だけでもいいっていう人もいるかもしれないですけど、僕はまあ、ちなみに移動時間と抽選時間も稼働時間と考えているので、はい、そこもメモするようにしています。はい、まあ稼働って言ってもね、僕パチンコ打ってる時は楽しくて仕方ないんですよね。はい、ただ移動時間と抽選時間はまあね、本当にもう辛い時間なんですよ、僕の中で。はい、だからそこで稼働時間入れないのおかしいなって途中からまあ思いましたね。最近からですけど、はい、思いまして僕は入れるようにしてます。はい、で機種ですね。はい、何の台を打ちましたと、はい、そこをメモするようにしてください。はい、よろしいでしょうか。はい、右行きます。で、あとは回転数、この台を、ま、打ってどんくらい回ったかと。はい、回転数はあれですよ、まあ、ほぼ常に測っておくべきですよ。はい、まあここで借りるタイプだったら簡単に計算ができますね。はい、まあ125玉ずつ出るんだったら2回をして250個1000円分なので、まあ1計で何回回ったというふうに書いてメモしていきます。まあ回転ごとにねメモするの大変なので、まあたまにサボったりどっかも僕はしますけど、うん、まあ、うん、大体までも2000円ずつぐらいは最低でも、はい、メモするようにしてますね。はい、でラウンドベース、はい、何かというと、ラウンドベース何かというと獲得した玉ね、獲得した玉で、そのラウンドを、ラウンド、例えば大海スペシャル4で10ラウンドを4回獲得しましたと。で電柱込みでいいです、電柱込みでいいです、電柱込みで、何発得たかと。でそのラウンド数で割るというのを出します。はい、ただもう台によってもかなりもうめんどくさくてもうやんないのもありますね。窓まぎとかさ、アタッカーが2つあるんですよね。はい、で上アタッカーこうで下アタッカーこうでとかってメモしていくとね、もう大変なので、はい、まあ、絶対やるってことは決してないですね、僕は。はい、まあやった方がいいです。はい、で、持ち帰ってじゃあ期待時期はどれくらいだったのかと、まあ、計算できる人は計算してみてください。はい、ただまあそんなめんどくさい世の中じゃないので今はね、はい、アプリにただ回転すると出玉をどれくらい取れたと言えば、もうアプリが教えてくれるんだよね、この期待時期どれくらいだったかというのは分かります。はい、1回転単価ね、1回転単価、まあ、台によって回る台と回らない台ありますね。その1回転の単価を、まあ、出したい人は出してください。はい、あとはね、仕事量ですね。はい、その日にその台で自分はどれくらいの期待値を稼げたのかというのが、仕事量になりますね。はい、まあ僕はまあすることはこれ記録することはほぼないですね。はい、ただしたい人はしてくれればいいと思います。はい、で最後にその他気づいたことと、その他気づいたことなんだろう、例えばこの台は寝かせが良かったとかそういうことですね。はい、ああだからそうですね、ちょっとメモし忘れてましたけど、まあ、黒ないんですいませんね。台番号とかもメモしますね。台番号をメモすることによって、この台は出来が良かったと、台の同じような振りに見えても出来が良かったっていうのが分かったりするので、はい、台番号もメモするようにしてます。はい、よろしいでしょうか。はい、まあね、結構僕ちょくちょくね、これはしますね、しませんね、みたいなことを言いましたけど、まあ、どれぐらい大事かっていうのを言いましょうかね。はい、まあ、店は、まあ、ぶっちゃけ覚えてるんで、まあ、三角なんですよね。ぶっちゃけ。はい。いつ行ったって。でも、したほうがいいですよ。全部したら最高です。はい。で、交換率も、ぶっちゃけ僕覚えてるんで、三角。ただ、覚えて、ない人はメモするようにしてくださいね。はい、自分の知識があることをね、あんまりね過信しすぎない方がいいですね。はい、であとは収支はこれ絶対ですね、収支どんくらいだったのかと。
はい、時間も絶対メモしますね。はい、で機種もこれ絶対ですね。はい、回転数もまあこれも絶対ですね。はい、ラウンドベースこれも三角です。うん、測んない時の方が多いです、ぶっちゃけ。もう大体わかるんです、正直。はい、まああんま良くないですけど。はい、はい、で期待時給、まあこれも丸に近いですけど、もう三角かな。はい、1回転単価、これ僕はやる必要ないと思ってます、僕は。僕はね、はい、またなんか言いそうな方多いと思うんですけど、仕事量これもやる必要ないです。はい、まあやった方がいいですけどね、あのやったら最高ですけど、やるまでもないなと個人的には思っています。はい、そんな感じで記録していってください。はい、で記録していってひたすらとこれを回すだけと。はい、もうこれを繰り返すしかないんですよね。はい、ただパチンコにおいてはこれがいいですよという今日お話をさせていただきました。はい、最後におすすめサイトを3つご紹介したいと思います。サイトとアプリね、まあアプリか。はい、1つ目、収支の付け方は、僕は P シェアというアプリがあります。まあそれしか使ったことない、他が分かんないんでね、探していただければいいかと思うんですけど、僕は P シェアというアプリを使ってます。はい、まあ、今日ここでお話ししたのがね、全てでは1回転なんかとかなかったかな、まあほぼねメモすることができます。はい、で月終わりとかに振り返るときに何時間ぐらい打ったなとか、自分の時給はどれくらいなのかとか、はい、出てくることができます。はい、なのでね、まあ P シェアで記録をしていくということを僕はやっています。はい、2つ目、ツイッターですね。なんでツイッターなのかというとね、自分の収支をパチンコ打った時は毎日上げてます。はい、上げて何がいいっていうと、やっぱりねアウトプットしていくことなんですね。アウトプットしてすることで何ですかね、変な、まあ、自分の責任感みたいなのも生まれますし、はい、でまあたまにねコメントとかくれたりとかね、まあモチベーション上がったりとかしたりするので、アウトプットする、他の人のも見たりとかしてね、ああこんな感じなんだ、こういうことあるんだってね、わかるのでね、はい、ツイッターを使ってください。はい、まあ今までツイッター使ってなかったんですけど、僕はまあパチンコ、やってることほぼ言ってなかったので、はい、まあなんですか、匿名っていうのか、あ、自分の名前とか出さないアカウント使ってアウトプットしてみるのがいいかなと思います。はい、よろしいでしょうか。はい、最後何かというと LINE ですね。はい、 LINE、 なんで LINE かというと、まあ、まあ僕はまあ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 、まあ、もうまあなんだろう、もう慣れちゃってるっていうかみたいな、良くないおごりみたいなので、まあ メモ帳ですることが多いんですけど、 LINE は何がいいかというと、自分自身に送るんですよ。自分自身に何打ってる、何を打ち始めた、回転数こうだった、1万円目投入みたいなね、 LINE で自分自身に送ります。はい、そうすると LINE ってあのなんだろう、時間が出るんですよね、送った時間が。はい、だから、この台は1時間でどんくらい回せるかなとか、移動時はこれぐらいに したんだなっていうのが後で見ればもう分かるんですよね。うん、そうだから LINE を使うというところです。はい、ちなみには僕は普段のやりたいタスクとかはね、やっておきたいタスクとかは Facebook のメッセンジャーで送ってみたいな、そういう使い分けをしてます。はい、よろしいでしょうか。はい、まあ、質問とかありましたらコメントをいただければ、僕がお答えできることであればお答えしていきたいと思います。はい、じゃあまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。